はい、今緊急で動画を撮ってるんですけど、はい、今僕西宮市に住んでるんですけど、西宮市に今通知で来たんですけど、0時26分なんですよ。はい、今現在の時刻で AM、12時27分、午前2時じゃない0時27分でございます。1分前にですね、警報が出されまして、暴風警報とか大雨警報が出まして、皆さん絶対に台風ね、皆さん命大切にしてください。やばい、本当に警報出ました。はい、皆さんも本当に注意してください。以上です。